アメリカに19州あるのだ。この19州では社会保障番号がなくても、つまり正式な滞在資格がなくても運転免許証を取得できるのだ。今トランプ政権が移民を徹底的に追い詰めている中で、なぜ州政府はそれに真っ向から対抗しているのか、その答えがニュージャージー州の一枚の法律に隠されているのだ。19州も？それって移民を受け入れてる州は連邦政府のルールを完全に無視してるってこと？トランプ政権が移民を強制送還しまくってる今、その州に住んでる移民はどうなるのかしら。今日はこの問題を3つの角度から掘り下げるのだ。ニュージャージー州で何が起きているのか、なぜ州は連邦に逆らうのか、そして日本人が全く気づいていない移民経済の実態、全部明かすのだ。まずニュージャージー州の基本情報から押さえるのだ。ニュージャージーはアメリカ東海岸の小さな州だが、外国生まれの住民の割合がアメリカ全体で第3位なのだ。移民の多さで言えばニューヨーク州やカリフォルニア州に次ぐ規模なのだ。そのため移民問題は州の政治の中心テーマであり続けているのだ。第3位って相当な規模よね。そもそも不法移民って言葉、日本で聞くとかなり強烈なイメージがあるんだけど、実際にはどんな人たちが多いの？犯罪者とか危険な人たちってわけじゃないわよね。良い視点なのだ。不法移民という言葉のイメージと実態は大きくかけ離れているのだ。ニュージャージー州移民正義同盟のデータによると、多くの移民は銀行口座を開けず、子供を学校に入れることも難しい状況にあるのだ。身分証明書がないから、あらゆる社会インフラから排除されているのだ。これはまるで存在しているのに社会的には透明人間扱いされているようなものなのだ。透明人間か、それは辛い状況ね。でもだからといって法律を曲げて免許を発行するってどんな法的根拠があるの？州が独自に決めていいものなの？ここが確信なのだ。2020年6月、ニュージャージー州で法律 A4743 が発行したのだ。この法律により移民としての正規の滞在資格を証明しなくても標準的な運転免許証と身分証明書が取得できるようになったのだ。アメリカでは運転免許証の管轄は各州にあって連邦ではないのだ。だから州が独自に決められるというのが法的根拠なのだ。ちょっとわかりやすく例えるのだ。日本で言うと国土交通省が外国人に免許を出すなと言っているのに、東京都がうちは出しますと言えるかどうかという話に近いのだ。アメリカではこの種の判断が実際に州に委ねられていて、それが19州という数を生み出しているのだ。なるほど。日本でいう地方自治権みたいなものね。じゃあ実際にこの免許を取ろうとしたらどんな書類が必要なの？社会保障番号なしってことは代わりに何を出すのかしら？ニュージャージー自動車委員会が定める手順はこうなのだ。まず公式サイトで予約を取り、当日に身分証明書として外国パスポート、外国政府発行の領事館 ID カード、または原本の出生証明書などを提出するのだ。書類が英語以外の場合は交渉済み翻訳が必要なのだ。そして社会保障番号がない理由を宣誓陳述書で署名する必要があるのだ。宣誓陳述書か。でもそれって自分は不法移民だと認めることにならないの？後から移民局に情報が渡って送還されるリスクがあるんじゃないかしら。そこが法律の最も重要なポイントなのだ。法律 A4743 には情報取得条項が明確に含まれているのだ。自動車委員会は本人の同意なし、裁判所命令なし、または召喚状なしには移民目的でいかなる連邦、州、地方の法執行機関にも情報を開示してはならないと定められているのだ。さらに提出された書類のコピーの保持も禁止されているのだ。つまり州が連邦政府から移民を守るための盾になってるってことじゃない。これトランプ政権としては絶対に黙っていられないわよね。実際にどんな対立が起きてるの？まさにその通りなのだ。そしてここでこの問題が持つ本当の深さが見えてくるのだ。トランプ政権は2025年から移民取り締まりを大幅に強化していて、ICE、移民税関執行局による強制送還件数は前政権比で3倍以上と報告されているのだ。この状況でニュージャージーのような州が移民を守る法律を維持していることは事実上の連邦政府への宣戦布告なのだ。しかしここで注目すべきは、なぜ民主党系州がそこまでリスクを冒して移民を守ろうとするのかという構造的な理由なのだ。その答えが経済にあるのだが、それは次で徹底的に解明するのだ。
ここまでの流れを整理するのだ。ニュージャージー州は2020年に法律 A4743 を制定し、社会保障番号なしで移民が運転免許を取得できるようにしたのだ。情報開示は厳しく制限されていて、連邦への情報提供は禁止されているのだ。そして今、トランプ政権の強硬な移民取り締まりと真っ向から衝突しているのだ。じゃあその、経済的な理由ってどういうこと？移民を守るのに、州にとって何かメリットがあるっていうこと？感情論じゃなくて、お金の話として成立するの？むしろ純粋にお金の計算で説明できるのだ。アメリカでは不法移民を含む移民労働者が農業、建設、飲食業、介護などの産業を支えているのだ。全米で不法移民は約1100万人と推計されていて、彼らが納める消費税や売上税は年間で数百億ドル規模と試算されているのだ。つまり、移民がいなくなれば州の経済が即座に打撃を受けるのだ。それって日本にも全然関係ある話よね。日本だって今、外国人労働者なしでは回らない産業がたくさんある。コンビニ、農業、介護、移民政策を感情的に議論してる場合じゃないわ。メタンが鋭い点をついたのだ。日本の文脈で考えると、2024年時点で日本の外国人労働者数は約204万人を突破しているのだ。もし彼らが突然いなくなれば、コンビニの夜間営業は維持できず、農産物の収穫は滞り、介護施設は人員不足で閉鎖に追い込まれる可能性があるのだ。アメリカが移民で揺れているのは、5年後の日本の姿を先取りしているとも言えるのだ。ちょっと待ってほしいんだけど、ズンダモンに聞きたいのよ。移民に免許を出すっていう政策、私は合理的だと思う。でもズンダモンは本音でどう思う？連邦法に反しているのにやるっていうのは、ルール違反じゃないの？これは僕の個人的な見立てとして聞いてほしいのだ。厳密に言えば、連邦法に反する法律を州外示することには法的リスクがあるのだ。実際、トランプ政権は移民をかくまう聖域都市に対して連邦資金を削減すると脅しているのだ。しかし同時に、運転免許制度の管轄が州にあるという事実は動かせないのだ。この2つの法体系が衝突していて、最終的にどちらが勝つかは裁判所が決める問題なのだ。冒頭で、なぜ州は連邦に逆らって移民に免許を出すのか、と問いかけたのだ。答えはシンプルなのだ。経済的合理性と人道的な考え、そして州の権限という3つが重なっているから、19州がリスクを冒してまで続けているのだ。移民が透明人間のままでは、税金も払えず、事故を起こしても保険もない、免許を出すことで社会に組み込む方が、全員にとって得なのだという現実的な計算なのだ。半年後、この制度どうなってると思う？トランプ政権が圧力をさらに強めたら、19州が一斉に法律を撤廃するってシナリオもあるんじゃないかしら。ズンダモンの読みを聞きたいわ。僕の見立てでは、2つのシナリオがあるのだ。シナリオ A は、連邦政府が資金削減などの圧力を強め、財政的に弱い州が制度を縮小するケースなのだ。シナリオ B は、連邦裁判所が、運転免許は州の権限、という判決を繰り返し、制度外示、拡大されるケースなのだ。歴史的に見ると、移民政策をめぐる連邦と州の争いは、州側が粘り勝ちするパターンが多いのだ。ただし、トランプ政権の法的攻撃が前例のない規模で来ている今回は、予断を許さないのだ。今日、一番覚えてほしい数字は、19なのだ。アメリカ50州のうち19州が、連邦政府に反してでも移民に免許を出し続けているのだ。これは単なる移民の話ではなく、国家の権限と州の権限、経済合理性と政治的強硬姿勢がぶつかり合う最前線なのだ。そして今後の日本も、同じ選択を迫られる日が来るはずなのだ。あなたはどう思うのだ？コメントで、維持すべき、か、廃止すべき、どちらか聞かせてほしいのだ。毎週月曜は週初マーケット展望もお届けするのだ。明日はホルムズ海峡封鎖が続く中、原油107ドルが日本の物価にどう波及するかを深掘りするのだ。チャンネル登録と高評価で続報を待っててほしいのだ。また明日、なのだ。